はい、皆さんこんにちは。ハロープロジェクトです。ハロープロジェクト。台風9号、なんだっけ名前忘れちゃった。台風9号ちゃんがね、ヒットしてまして、昨日胸肩ぐらいサイズあったんですけれど、今日トーンダウンしてですね、そんな中、ちょっと湘南に来てみました。今日は鎌倉でですね、台風9号のうねりをキャッチしたいと思います。朝からね、結構気温が暑いんですけれども、今日は午前中サクッと楽しんでいきたいと思います。それでは、いざ鎌倉行くI used to rush through mornings, never noticed how flowers sway. But ever since I met you, even small things feel okay. You didn't change the world, but you changed my everyday. It's every day, smiling at the simplest things. La la la, la la, it's every day. Even rain feels like it sings. La la la. The breeze feels a little softer, even footsteps seem to play. Coffee tastes a bit sweeter since you looked at me that way. You didn't try too hard, but you made my world feel light. It's every day, smiling at the simplest things. La la la, la la, it's every day. Even rain feels like it sings. La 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 la. I didn't know I needed this, just a gentle kind of joy. But now my heart keeps humming like a song I can't avoid. La la la, it's every day with your laugh and quiet way. La la la, la la, it's every day. Nothing more I need today.お疲れ様です。今緊急で動画を回してるんですけれども、今、サーフィンをしてましたら、津波警報が鳴りまして、みんなねサーファーたちも海から上がりまして、で調べてみましたら、カムチャツカ半島でマグニチュード 8.7 との地震が起きたということで、太平洋側全域に3メートルの津波予想がされているということでね、速攻上がりまして、今車で急遽ね、帰路についているという状態でございます。なのでもう気の向きのままというか、タッパーを脱いだだけの状態で、これ右だった道具もねパパッと積んで、こういう時は速攻避難した方がいいと思います。サーファーの皆さんもこういうね緊急の津波警報が鳴ることがありますので、日本ですから、ぜひ警報が鳴りましたらね、速攻海から上がってみんな避難するように心がけてください。台風のスウェルっていうか、あんまり上がってないっていうか下がっちゃったんですけれど、今日は御宿の方に来てみました。サイズ感は、腰腹からたまに胸ぐらいなんですけど、セット選び間違えると
素晴らしい鬼ダンパーが待ち受けてるということで、ちょっとスリリングなね、波なんですけれども、うまく乗れるのかというところでチャレンジしたいと思います。前回鎌倉でね、入りました時は台風9号おかげで、めちゃくちゃちっちゃかったんですけれど、なんせ津波も来てね、はい。今日なんで御宿に来たかというとですね、一宮の花火大会があるぞということで、今日はね、せっかくなんで花火も見てみたいと思います。はい。それでは本日、お前ダンパーに突っ込んでって花火みたいに弾けるんじゃねえか、行くーIt's our own private land, with every single broken piece held tightly in our hand. We'll find the hidden beauty in the broken, in the beat, and taste a kind of victory in every small defeat. So let the cynics laugh at us, let them all stare and stare. They only see the wreckage, but we see what's really here. 'Cause I can hear a different signal underneath the noise, a stubborn beating heart that's left me with no other choice. They tell me to surrender, to just let it all decay, but I see a spark of defiance that will never go away. I will be the steel inside the endless creeping rust, the one foundation that you know you can always trust. I will face the bitter wind, I'll turn it into dust. I will stand right here with you until there's nothing left of us. This fire is the only thing that's real and true and just. I will be the steel inside the rust. ハロプロと申します。はい、お疲れ様でした。台風9号の残りうねりと、台風ちょっとね10号が微妙に反応してきたのかなという感じで、なんか水の量が多くてですね、
インサイドがものすごい水の量とパワーで、ちょっと選ぶ波間違えたらまた体が折れそうな危険を感じました。はい。まあでもね、ひたすらなんか走るかチューブに突っ込むか、はい、一本抜けれたらよかったなと思うんですけれど、まあ抜けれずに潰され続けると、そんな感じでね、御宿と戦ってきたんですけど、久々の御宿はね、むちゃくちゃスリルのある波でした。はい、えげつなかったです今日は。はい。ということで、この海水浴のこの感じいいっすね。椅子映るんじゃね？みんな海を楽しんでます。夏いいですね。はい、海の夏でございます。ということでね、ビキニギャルを置かずにおまんま食べに行こうと思います。それでは行くぜ、ビキニスラッシュ。いかっ。ランチ前にたまには海水浴客に混ざって海の家でね、たまにはかき氷で、はい、涼もうと思いまして、すげえ何十年ぶりだろう、海でかき氷食べるの。僕は小豆ミルクを頼みました。あ、なんかビーチで食べるかき氷ってうまいね。うん。多分高校生ぶりかな、海の家でなんか食べるの。日陰の下でひんやりとかき氷、なんて贅沢な時間。今日は波エグかったんですけれど、ライディングシーンいかがでしたか？結構突っ込んでみましたけれど、はい、なんかみんなこうやって海水浴場とかで海の家とかなんか遊びに来るのかな。遊びに来ますか皆さん。僕多分サーフィンを始めてからは海水浴場に一切近づかなくなっちゃって、サーファーだったらね、海水浴場付近でサーフィンできなくなっちゃうから。どうですか皆さん、海の家利用しますか？ビール800円ですよ。すげえ高いよね。うん？2000円と書いてあるよ。やっぱ2に見えるよね。いや2000円で 2に見えるっていうか2だよ。ほんと高いの？イカ焼き一つ2000円？屋台でもしないしない。ところ変わりまして、今日は勝浦の三日月インっていうホテルのね中にある魚菜さんに来ました。過去に1回来てるんですけれど、ここの天丼が美味しかったんですよ。はい、なので今日は天丼を食べてみたいと思います。ハラメシプロジェクトでね、今日の天丼ゴージャスにしてみました。はい、今日はエビ天丼でございます。なんとですね、これがエビが7本入ってるんですよ。ここエビ天丼のエビの本数が選べまして、マックス7本までエビが入れられると。はい、この7匹のエビちゃんをフルマックスで入れてみました。フルマックスエビ天丼でございます。ではフルマックスエビ天丼いただきます。そのうちハロプロもやるか。ハロプロマックスっていう番組ハロプロマックス、何がマックスになるのか分かんないけど、味噌汁と小鉢はごぼうとレンコンのなんか、何だこれ、きんぴらみたいなやつ。これここ小鉢もねついてるし、デザートもついてるんですよ。なので結構おすすめです。お米の高騰のせいか
値段が数百円上がってますね。見てこのボリュームやばくないですか？エビフルマックスやばくないですかこれ？やばいね。絵面がやばいわ。いただきます。お座敷になります。こちらの奥になります。ここのさ、天ぷら美味しいよね、やっぱ。衣がサクサクで、ここの天ぷら美味しいです。食べれる。すっげえカルシウム取れそう。重いのよこれ。重量が重いのよ。これ結構お値段お高めなんですけど、なんだっけ、一食の価値あり。このサイズの7本はなかなかすごいね。食べててパンチあるね。すごい。さすがの俺でもなかなかのボリューム。これはエビの破壊力がすごいよ。これ甲殻類アレルギーの人だったら一発で死ねる。アナフェラショックでしょ。俺普段エビの頭食べない人なんだけど、これは全然ほんと臭みがない。食べ疲れてきちゃった。さあこれでラストのエビです。ラスト天ぷら。すいませんね。ちなみに大食いチャンネルではありません。これを持ちながら言う。食べ疲れました。デザートはわらび餅がついてます。抹茶のわらび餅。僕が頼んだ後エビがなくなってるそうです。ここだけの話。エビがなくなったのは内緒の話。エビ大好きな方はぜひ頼んでみてください。美味しいです。ただ食べ疲れるのと食べ飽きました。でもめっちゃ美味しいです。はい。ということでごちそうさまでした。はい、エビ天丼フルマックス食べさせていただきました。魚菜さんでした。食べ疲れてサーフィンで下半身も疲れて今太もも来てるんですけど、あんなえぐい波頑張って乗ってたんで、はい、体が満身創痍です。ということで今から一宮の方にね、夜花火大会があるので向かっていきたいと思います。泣き虫だった君のくせに最後の最後だけは泣かなかったね。君の前ではめったに泣かない僕だけど、あの日は泣いて君に笑われたね。会いたいと思う気持ちはどこか遠い場所に忘れてしまった
はい、ということで、一宮の納涼花火大会、いかがだったでしょうか。今回はですね、一眼レフと、スマホでね、2台のカメラを一人で同時に操作しながら撮るという新たなテクニックを身につけました。なかなかですね、はい、至難の技でした。ザ・夏って感じの一日を味わうことができました。本日こんな感じなんですけれども、お前、ダンパーの波にテイクオフするテクニックも、カメラ2台操るテクニックも、結局のところあなたテクニシャンってことですよね。という思った方は高評価とチャンネル登録をよろしくお願いします。それではみんな、どうもねー。